仕事レーラーでプロの方にバックしてもらいます。頑張ってみます。ご視聴いただきありがとうございます。今回は神奈川県横浜市に来てます。麻生運輸さんのチャンネルからコラボしませんかってお誘いがあったので横浜まで来ました。これから向かいます。あ、どうも、はじめまして。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お招きいただいて、いえいえいえ、ありがとうございます。全然すごい。ちょっと、はい、見たいんですけど、ちょっと楽しみは取っておこうかなと。はい、了解です。すいません。はい、台車見せてもらいます。はい、はい、で、これは通常幅、はい、2500以内で作ってる傾斜台車で、はい、油圧で、はい、この台が上がるんです。はい、うん、で仕組みとしてはここにトレーラーの台車があって、はい、まあ、ヘッドがあって、はい、ここにね、おう、こう油圧ポンプが入ってます。はい、これね、見たことない。え、嘘。はい、これはないです。あったでしょ、 PTO で。 あ、PTO か。そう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 、キャリアと一緒。あ、はいはい、あ、そうか、その油圧をこれで、うん、あ、はい、まあこれはで、これ油圧で上げ下げするんで、はい、で、この要はね、こう繋がなきゃいけないんですよ。あ、はい、そうそう、これはね、ここにこれ常に引っ張ってるわけじゃないんで、はい、通常って言ってこの斜めにならない台車も引っ張るから、はい、取ったり繋いだりするので、うん、だからここにしまってあります。はい、これが必要なんです。そう、この油圧のね、ホースが必要なんです。あ、はい、うん、で低圧と高圧があって、はい、2本つなぎます。はい、で電源、電源、うん、これ、これ電源、あ、電源、うん、これでね、準備完了。はい、でこれうちあるあるなんですけど、このまま走ると、はい、潰すんで、これね。あーあ、これがあるから、走るなら上げとかないと。あ、なるほど、うん、じゃちょっとやってみます。はい、はい、お願いします。じゃあちょっと運転席で俺 PT を入れてくる。はい、で今、はい、エンジンかけて、はい、PTO、はい、油圧のあのミッションから出てくる、はい、キャストを使ってポンプを回して、はい、油を送り込んで、はい、圧力を上げるっていう装置を今入れたので、はい、初めてこの台車が稼働しました。はい、これがこの台車の、はい、コントロール、コントロール、電源パネル、はい、ここメインスイッチをオンして、はい、で今ここ分かります？速度設定っていうのがあって、水平に今来てます。34、39.5、45.5、はい、うん、この3種類あって、はい、でね、その前にこれ前ロック、後ろロックって書いてあって、はい、ロックのピンが2本前と後ろにあるんですよ、はい、これをね、開放してやらなきゃ、アンロック、うん、はい、
はい、緑になった、はい、そしたら34でいきましょうか、はい、温度上昇、おお、上がった、頭いいんで34で止まってくれるんです、はぁ、あ、うん、なるほど、39でやると、はい、もっと上がる、はい、39、 39.5、 これで 45.5、 ここでといかない、はい、切れる状態。あ、なるほど。アンロックすると抜けない。抜けた、うん。これがアンロック。そう。で、これがロック。ロック。うん。なるほど。すごい。これほら結局走ってると振動でさ、はい、ちょっと怒ってきちゃう。怒ってきます。だからロックしとかないとね。なるほど。うん。わかります。こんな感じ。幅が3300まで。はい。は運べます。普通に。3300はすごいっす ね、うん、ね、幅が。そうで、重さは18トンまで、そう、はい、でね、これは枚数は大丈夫です、枚数っていうか個数っていうんですか、はい、幅の広い299幅の台車は1個しか運べないんですけど、はい、これは18トンまでなら何個でも大丈夫、はい、へー、なかなか見れないんで、ね、なかなか見ないですけどね、はい、はい、ありがとうございました、大丈夫です、はい、うん、イチゴトレーラーでプロの方にバックしてもらいます、頑張ってみます、さあでは美咲さんのお願いします、Thank you.
まい。うまい。うまいっすね。さすがプロの方。すごい。じゃあ店やらせてもらえよ。行きましょう。全然やってみましょう。これ。うんち、うんちやな。この分伸びてんかな。あ、そっか。すげえ楽だよ。あ、そうなんだ。だからか。だから全然、あれより8半の台車より楽かも。へぇー。顔映せばいいんで、はい、ちょっと。あ、マニュアルなんだ。もう一人のプロの方です。16速やってて、マニュアル運転できんかわかんないと思う。ありがとうございます。左バックは難しい。さすがです。思ってたほどじゃないけど、やっぱ難しいですね。うん、ああ、よかった。撮らせてもらっていいですか。はい、はい、どうぞ。ありがとうございます。いや、こちらこそ、わざわざ来ていただいて、はい、よろしくお願いします。麻生運輸さんの社長さんです。はい、麻生ちゃんのまあ、言ってしまえば、運営というか、リーダーみたいな。あの、言うだけの人です。拝見しました。ほとんど鈴木くんがやってくれてます。あ、そうなんですか。動画編集撮影中ですけど。そっか。はい。すごいですね。なんか機材が、レベルが違います。あ、いや、でも今はもう言っちゃえば、スマホで十分です。あ、そうですか。昔はこれだけのいいカメラじゃないと綺麗じゃないですけど、今のスマホはもう、仮にここはできるじゃないですか。カメラ重いんですよ。あ、そっか。だからもう自分もこれでいいですよ、昔。あ、そっか。これ自作です。自作？はい。自分で配管を
配管にラッピングシートを貼って。あー、なるほど。はい。かっこいい。ありがとうございます。あー、なるほどね。はい、このエルボーで分かった。はい、アソちゃんのステッカー。結構こんなでかいですけど大丈夫ですか？あ、大丈夫です。貼らせていただきます。ちょうどその多分茨城連盟ぐらいの下、ちょうどいいぐらいの。あ、それよければ。ありがとうございます。はい、あ、嬉しい。お、すごいでかいですね。会社のなんですけど。しっかりした。はい、ありがとうございます。チャンネルも作りますね。はい、はい、作ったらまた。よろしくお願いします。はい、はい、はい。あ、これはあれか、テンションみたい。そうです、テンションになってるのでペッて貼れます。あ、つかない。はい、つかない。やばい。こういう質だからどうですか？こういう質だからあれか。これじゃダメかな。しばらくでも貼っとけばよ。はい、うん、これで熱でくっつくと、うん、取れないでしょ。はい、ありがとうございます。はい、いろいろありがとうございました。ありがとうございました。すごい貴重なものを見させていただきました。いえいえ、もうこちらこそこんな最高に楽しそうな見れるとか、ありがとう、ワクワクしたんで。ありがとうございます。またよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい。